皆さんこんにちは、ライトウォーカー光ニムです。で、一応休憩してる間に道を調べてみたので、で、横山の道はこっちの方向に進んだ方がいいようですね。向こうの方に国士舘大学がありますが、まあ道的に言うと国士舘大学の裏手の方をぐるっと回り込む感じになるので、どこかに国士舘大学の裏手の方向に行く入り口があると思います。で、そこから先は多分そんなに先森見返りの峠のところまでは遠くはないと思いますね。回り込むようになるのかな。ここの道をずっと向こうの方向に行くと通過方向に行けるようですね。で、ずっと向こうの方に行くと長山になります。まあ、一応多摩センターとかに並んで長山のあたりもよく行くエリアになるわけですが、どうするんだって感じですかね。道的にはちょうど向こうの方に木の階段っぽいものが見えるので、あそこが多分横山の道の入り口になるでしょうね、きっと。向こうの方から町田市になるようですね。ちょうどこの辺り多摩市と町田市の境界線があるっぽいです。で、ここの階段から上に上がってそこの陸橋を渡って向こうの方に行ってから横山の道の入り口に入るという感じでしょうか。多分そんな感じでしょう。
多摩横山の道。ということは、ずっと歩いてくればおのずからここに出た感じですかね。さっきのところから。そうすると変に遠回りした感じになる感じになりますか。で、大軍勢が通った長い谷ということで、おのじと鎌倉古道、現代の鎌倉街道が南北に通るこの谷は、多摩市の凝ったの御佐渡から古戦場伝説や大きな道路跡が発見された町田の野津田の丘まで約 4.5km にわたってほぼ南北にまっすぐ伸びた自然の谷です。それと並行するようにこの道の西側は約 400m の多摩市南のから町田市の小野路の宿にかけては中世武士の時代の幹線道路であった鎌倉古道、鎌倉街道の上の道本流が通り、まだ西側の小野路町別所にも同様に鎌倉に道と思われる道が畝の上を通っています。これらの中間に位置する現代の鎌倉街道の谷も、長い戦乱の時代には大勢の武士や兵士が通り過ぎていったことが伺えますと書いてます。鎌倉へ小田原への早道、治承4年12月2日、港物頼朝は伊豆で畑をするも敗戦し、海を船で渡って房総半島に逃げ、そこから隅田川を渡り浅草付近で千葉市江戸市の支援を受けて体制を取り戻しました。その後府中からこの一帯付近を通って鎌倉を目指し、我が国初の武士による政権鎌倉幕府を樹立します。しかしこの時はまだ鎌倉街道ができていませんでした。幕府樹立から6年後も頼朝は奥州藤原氏征伐の往復で、また13年後の慶久4年の6月那須の狩田も鎌倉幕府から府中に向かっています。この頃には鎌倉街道と後に言われた道ができたものと考えられます。その後も新田義貞の鎌倉攻め、観音の上乱で足利尊氏軍の鶴岡のほか、上杉照虎謙信の軍の小田原攻め、桐生での鶴岡など、いずれも大軍勢がこの谷や鎌倉古道を通過したものと思われますと書いてます。まあ変に遠回りするんじゃなくて、さっきずっとまっすぐさっきの道を降りてればここに出たっていう感じですね。うん。で、ここの道が下を通ってる道が鎌倉街道ですね。で、ここから階段を降りて、で、多分ここの階段を登っていくと、ちょうど国士舘大学の裏手を抜ける多摩横山の間の道になるでしょう。
多摩横山の道の案内板がありますね。で、現在地がここになります。で、さっきまではここにいたので、ここからずっとここまで歩いてきたわけですね。横山の道の東巡路、この道をずっと行くわけですね。で、心当たりはずっと国士舘大学のあるエリアになりますね。で、ここは給食センターになるのかな。そうか、ここは で、位置的にここはですね、国士舘大学のエリアはまだ先で、東京都中央卸売市場多摩ニュータウン市場ですね。東京都中央卸売市場の多摩ニュータウン市場のところになります。国士舘大学はもっと先ですね。なんか適当ぶっこいてすみません。まあ一応マップを印刷して持ってきてるんで、そうそうわけがわからずにうろうろするということはないと思いますが、卸売市場と過ぎると国士舘大学のあるエリアに入ってきます。まあ思えば一個悪くThank you.
やぐらがありますね。多摩東公園 2.8 キロ、多摩横山の道、古道五差路と軍事戦略的な鎌倉道。ここは小野寺別所と多摩市長山の境界にあたり、古道が集まる五差路です。堀蹴りを持つ石州跡のような場所、現在消滅、頼朝の弟源の頼義の念事物を祀ったと伝わるお寺や、鎌倉時代初期の大阪日大分日源氏の戦いの伝承地、鶴川団地などが近くにあります。南北朝時代の頃から鎌倉や小田原などでの近道として発達したと考えられるこの鎌倉道は、古戦場伝説や古墳が残る別所の高台、三社大根源、藤塚古墳を乗り越えて、野津田市や金井、本町台と続いています。交通の要所での小野寺の宿屋、野津田上野原の先、回り込む早道であったと考えられます。で、ここのに国士舘大学の体育学部があって、で、横山の道はどっちに行くのかな。こっちの道じゃないでしょうね。一応地図を確認してみますか。で、五差路ってことになってるので、こっちが1本、向こう側が2本で、ここに折れるので3本で4本ってことですかね。で、向こうに5本と、で、地図を確認してみると、多分ここの道を行けばいいでしょう。なんか花が咲いてますね。多摩横山の道がの石碑があるので、このルートでは間違いないようです。で、今回の動画も大体20分経過しているので、まだもうしばらくしたら適当に休憩を入れて、あとは先森の見返りの丘まで一気に行く感じになりますかね。
まあ十何分とか20分ぐらい大きいぐらいに休憩入れて動画を撮った方がやっぱりいい感じでしょう。向こう側は国士舘大学ですね。どこかいい感じで休めるところがあったらそこでひとまず休憩したいと思いますが、ジョギングするのもいい天候でしょうね。向こうの方に陸上競技用のトラックがあって、であれはテニスなのかな、テニスっぽいですね。横山の東順路、一応ここで少し休憩入れることにしましょうか。じゃあここで少しまた休憩入れることにします。以上、尾根幹線を移動中のライトウォーカー光夢がお送りしました。